完了。今日は急に休みになってよかったわ。こういうの使ってタープできます。まあ大きいタープで風が強いと持たないとは思うんだけどね。今日ぐらい風が穏やかでタープ自体もちっちゃいからこれで全然いけますね。うわ、楽しくなってきたね。じゃあやっていきましょうね。雪中デイキャンプだけどね。よいしょ。テーブル忘れてるわ。これは閉まったぞ。代わりになってもらいましょう。しょうがないもんね。なんかなんかそれも一回テーブル取りに戻ってってんのになんで忘れたかね。恐ろしいわ。いちご一緒。これ大体一緒。で、ちょっと置いときます。その間に、ちっちゃいわ。これはダメ。却下。却下。却下いうことで、足元ここでやるわ。そこでやりますわ。小さい焚き火台で落ちてましたよ。どういうこと？せっかく組み立てた瞬間撮れたのに映ってなかったよ。
ちょっとショックだわまあでも組み立てました。どこから映ってないんだろう。最初からかな。ミニ焚き火台ヘキサ ST942 収納ポッチ付きです。を火入れします。ダメだな。もう長いんだな。よし、行かろう。ちょっと細いのだけ作っとこう。割りさえ作っときゃ。ついたらパッとここでつけれれば一番いいんやろうけどな。そううまくもいかんと思うんだよな。なんせ100円のやつだから行ってみっか。でも無理。行くよ。こっちの方が飛ぶぜ。
日が落ちた急に。着いたか？着いたんじゃね？着いたんじゃね？やりましたね、これは。よし、じゃあ車のエンジンかけるわ。ちょっとエンジン音が入って嫌なんだけどね。まあバッテリー上がって泣くよりはいい。さて、この焚き火台で調理はできるのか。いけるじゃん。そう思っとって。よし、これで農業していきましょう。水。まずは水。なんか黒い服出すやつおるな。し終わったご飯。これでほっときます。今度某ディナーカレーっていうの使ってきましたね。こいつを食ってやろうと思っておりますよ。お湯が沸いたらこれもう前から言ってるんでドボンして、今年もよろしくお願いします。乾杯。あー、美味しい。はい、もうちょっと
で燃えろよ。こっちで燃えろって。よし。煙てもう最後だぞこれ。湧かなかったら知らないアルコールストーブに変えちゃうぞ。聞こえた。アルコールストーブに変えちゃうぞ言うたら聞こえたんか。頑張ってるな、なんか。よしよし、その調子だ。本気を出せ。燃やすものがありませんな。これ最後ですな。うわ、最後の最後で沸騰したね。バッチリ炊けてます。取れた？取れてない。ここよ。バッチリ炊けてますよ。で、今日はここによいしょ。アップすぎる。ここか。三元豚ローストンカツ。これをお、これは入りきらないな。こうしてこいつをパッと欲望のままに、わあ、こいつをよいしょ。うい、ニンニク背脂。ちょっと待ってよこれ。やばい。これやばいでしょ。これやばいでしょ。入る。あ、やばい、垂れちゃう。
やばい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 、入ると思ったのに垂れちゃった。うっもはや何かわからん。まだかける、まだかける。そしてこれこれをトッピングああ、もうカレーの熱が冷めちゃうんだね。早く食べないとチーズがとろけないいただきます。早く食べないとダメだ。うわー、すごいお腹いっぱいになるよこれ。うわ映ってない。どこ映してんだお前。ここか、ほらほらうまい。うわ、ニンニクがっつりくる。すごい、うまい。1号ってどのぐらいあんの？何グラム？わからんか。ごちそうさまでした。
こんないいところよ、ここは。鮎を放流して子供たちに手づかみで、鮎の手づかみ、カニ取りとかね、やってたりだったり、こういうところです。コロナになってからね、それの中止ばっかりやったけど、毎年あるんですけどね。早くコロナ終わればいいな。冷てえわ。じゃあ片付けて撤収したいと思います。